もうね、まあ、棚下不動の、まあ、滝なんですけど、まあ、ここちょっとあれですね、大雨による、まあ、道路崩落のために通行が不可になってますね。まあ、もちろんね、遊歩道なんですけどね。ああ、そうなんだ。これはいけませんでしたね。今こちらで、まあ、不動明王を作ってますね。まあ、ちょっと見てみましょうか。不動明王を制作中です。こちらがね、遊歩道の入り口なんですけど、まあ、現在ね、崩落のために進入禁止です。まあ、ここのところにね、案内図がありました。まあ、現在地はここです。もう以前ね、まあ、歩ってるんですよね。ああ、石段がところどころにあるんですね。あ、確か不動堂の奥の院があって、まあこれ裏目の滝なんですよ。裏側からね、見られるんですね。お滝ね。また目滝は別の場所にあるんですけどね。こちら読んじゃいますか。日本の滝百選。棚下不動のお滝。大技。棚下あざ大岩。37メートルの断崖を一気に流れ落ちるこの滝が、日本の滝百選の一つに選ばれました。初夏は新緑、秋は紅葉に包まれ、さほど新山ではないが、新山幽谷に遊ぶ心持ちがし、仙境を感じさせるものがあります。これより北側には、まあ、お滝、落差40メートルがあり、赤城村温度の歌詞、お滝目滝の仲の良さ、そして村民に親しまれています。石段下の棚下不動堂は、毎年1月28日が縁日で、文化3年1806年、赤城村勝穂沢の大工、星野光右衛門の手になった入母屋造り、原破風光廃の彫刻の美しい建物でありましたが、昭和56年火災によって失われ、現在のものは再建されたものです。不動堂奥の院の、まあ、岸壁には不動明王が祀られています。はあ、まあそういったことでね、そこをまあ向こうに歩いていけばね、行けるんですけど、まあちょっとね、まあ残念でした。通行不可です。こちらにはね、まあまだね、増流中の、まあ、不動明王がいらっしゃいますね。すーご。もともとここにはね、まあ、巨岩っていうか大きな岩があったんですけど、まあ、それを、まあ、不動明王にね、まあ、加工されているんでしょうかね。へぇー。こういったことになるとは思わなかったですね。すご。こういった機械もあるんだね。まあ、足場の高さが自由に変えられるんだね。すごい。これは削岩機を動かすためのまあ発電機なのかな。すごい。もうここまで来ればもうじきですよね。あ、なんかね、アブみたいなのが飛んでるからね。すーごっ。
このくらいまでにしとこうね、危ないからね。はい、このような田中市不動尊の不動明王ができつつあります。ご視聴ありがとうございました。